世界の辺境マニアです。一つの町に中国へ続く国境ゲートが2つあるという場所があります。それはベトナム最北東の国境都市、モンカイ。国境マニアの私はモンカイ国境を見に行こうと Google マップで下調べをしていると、モンカイ国境検問所のすぐ近くにモンカイ国境検問所2の2つの国境があることに気づきました。国境マニアとしてなぜ2つの国境がすぐ近くにあるのか。その謎を解くためにベトナム最北東の国境都市モンカイへ向かいました。私は現在ベトナムの首都ハノイにいます。そしてここはミーディンバスターミナル。ミーディンバスターミナルはハノイとベトナム北部や西部を結ぶ中長距離バスの寝台バスや路線バスが多数発着するハノイで一番の主要な交通拠点です。ベトナムには飛行機以外に列車もあります。しかし列車は限られた区間しか走っておらず、本数も少ない。しかも何時間も遅れることがあり、スピードも激遅です。そのため地方への細かい移動では全く使い物になりません。なのでベトナムではバス移動が異常に発達しています。都市間バス、寝台バス、リムジンバス、ローカルバスが網の目のように走っていて、地方を移動するなら鉄道よりバスの方が圧倒的に現実的なのです。さて、今回はここハノイからベトナムの最北東モンカイへ向かいます。中国とベトナムの国境モンカイ国境検問所を見るためです。国境マニアとしては外せないメジャーな国境です。私くらい上級者になるとバスの時間も調べず、適当にバスターミナルに来て行き先をバスの近くにいる人に言うだけという技でバスに乗ります。このバスがモンカイ行きのバスですが、バスの乗車人数が集まり次第出発というバスです。30分ほど待つと満席になったのでバスが出発しました。ハノイからモンカイまでは約9時間。料金は50万ドン。ハノイの街中はバイクも自動車も多く、渋滞気味。ハノイの街中を抜けるとスムーズに走れる。朝7時30分に出発したが、モンカイまで9時間は遠い。2時間ほど走ったところで休憩。小便器が溝になっているトイレ。大便の方も頭が見えるくらいの簡易的な囲いだ。日本でいうサービスエリア的な場所だ。食事をする人も多い。飲み物やお菓子を買う人もいる。これはベトナムの伝統的な竹製の水パイプ。龍海。筒の中に少量の水を入れ、強力な刻みタバコ、フックラオに火をつけて吸い込む。水が入っているので、吸い込むとピロピロと音がする。現地の日常的に深く根付いている喫煙文化です。休憩が終わり出発。私の席は助手席。バスの中はぎゅうぎゅう詰めです。しばらく走るとバスを乗り換えさせられました。どうやら乗客が少なくなると2台のバスの乗客が1台に集約されて、乗客がからのバスは U ターンして乗客を拾いながらハノイに戻るようです。バスの運転手さんは常に他のバスの運転手さんと電話で連絡を取り合っているようで、とても効率的なバスの運営です。乗り換えたバスの隣の席は20歳の軍人さん。いろいろと話していると、この軍人さんは4ヶ月間山にこもってベトナム戦争時代の地雷撤去の仕事をしていたそうで、昨日山から出てきたばかりで今から実家に帰るところだそうです。4ヶ月間休みなしで山の中にいたので、
久しぶりの街に出てきて、とても嬉しそうで興奮気味でした。一番の楽しみは、4ヶ月ぶりに家族に会えることだそうです。一番辛かったのは、山の中では蚊が多く、体中蚊に刺され、顔がパンパンになったことだそうです。顔がパンパンになった写真を見せてもらいましたが、別人のように顔が腫れていました。とても大変そうな、そして重要な仕事だなぁと思いました。朝7時半にハノイを出発。16時半、モンカイに9時間かかって到着。バスを降りた瞬間に、待ち構えていたバイタクに乗り、真っ先に国境に向かいます。想像していたより、モンカイの街は都会です。国境に到着しました。バイタクのおじさんには、チャイナボーダーとだけ伝えたので、モンカイ国境検問所2の方に連れてこられました。バイタクのおじさんは、私が中国へ行くと思っていたのでしょう。モンカイにはモンカイ国境検問所1と、モンカイ国境検問所2の2つがあるのに、後々、なぜ、モンカイ国境検問所2へ連れてこられたのか理由が判明します。イミグレーションも覗いてみましたが、17時過ぎとあって、人はまばらです。観光客らしき人は、ポツポツといるくらいの程度です。中国には行かないので、まずは町に戻って宿探しをします。国境にいたバイタクに乗り、町まで戻りました。バイタクのおじさんに、清潔で安いホテルを紹介してと頼み、バイタクのおじさんのおすすめのホテルにチェックインして、ホテルに荷物を置いて、モンカイの街を散策します。こんなところにも東京ライフがあります。高層ビルこそないですが、一通り何でもある街です。普通のベトナムの地方都市のようです。中国人観光客が多いかといえば、それほど中国人らしき人は見かけません。飲食の屋台がたくさん並んでいるところがありました。現在、金曜日の18時過ぎですが、ほとんどお客さんはいません。中国人観光客が多ければ、この辺にもたくさん集まるはずですが、ガラガラです。そんな屋台で、一人寂しく夕飯を食べました。翌日の朝、ホテルの受付で、WeChat が使えるなぁと見てると、後ろにレンタルバイクの受付もあったので、ホテルでレンタルバイクを借りることにしました。1日で、18万ドン。日本円で、約1100円。朝からレンタルバイク屋さんを探そうと思っていましたが、探す手間が省けました。ホテルでレンタルバイクを借りて、朝一番に国境に向かいます。ベトナムで何度もバイクを借りていますが、免許証の確認は一度もされたことがありません。本当は、ベトナムでは、ジュネーブ条約に基づく国際運転免許証では運転はできません。しかし、私はタイの運転免許証を持っているので、ミャンマー、ラオス、カンボジア、ベトナム、マレーシアなど、ASEAN 加盟国の10カ国でも運転ができるのです。今、向かっているのは、モンカイ国境検問所湾の方です。モンカイの町の中心にあります。というか、モンカイの町は、モンカイ国境検問所湾を中心に広がっているという感じです。なので、国境付近も商店やホテル、土産物店などが多い地域です。ただ、私が訪れている現在は、それほど中国人が多いとは感じません。以前は、たくさんの中国人で賑わっていたのかもしれません。なので、国境を2つに増やしたのだと思います。国境が見えてきました。いろいろなベトナムの国境を見てきましたが、ベトナムの中で一番立派な作りの、一番かっこいい国境です。国境マニアなので、ものすごく興奮します。しばらく国境付近をうろうろしていると、人が増えてきました。国境ゲートの前は、このような感じです。
それにしても、かっこいい国境ゲートです。旅客用の通路から中に入ってみました。門の奥には中国の国境ゲートが見えています。とても興奮しますね。大好きな国境に来て帰るのがもったいないので、用もないのにうろうろします。何度も何度もしつこく国境を眺め、感動を目に焼き付けます。この国境の横にあった看板。これも感動しますね。門海国境検問所湾を離れ、昨日見に行った門海国境検問所2をもう一度見に行きます。門海の街中を通っていきます。門海国境検問所湾から門海国境検問所2までは約 4km。バイクで15分程度の距離です。街の中心のロータリー。信号機は少なく、交差点はロータリーになっていることが多いです。ここは門海国境検問所2の手前の巨大ロータリー。手前とロータリーに奥の道路は2車線ほどの広さですが、ロータリーのみ6車線になっています。無駄に広いロータリーですね。そして、中国企業が作った中国村のような廃墟群。100軒ほど立ち並ぶ建物は、外側のみ作った状態で放置。建物の中身はすべて伽藍洞。一軒も内装が完成している建物はない。門海国境検問所2に到着しました。なぜ門海に2つの国境があるのか、地元の人に聞いたのと、調べた結果。もともと国境は、門海国境検問所湾のみだったのが、中国人の出入国が多すぎて、2019年3月19日、車両や貨物をさばく大型通関ルートとして、門海国境検問所2ができた。2023年12月11日からは、門海国境検問所2も、観光客が通行可能になった。さらに2026年3月23日以降、多くの旅行者や旅行団体は、門海国境検問所2へ案内される運用に変わった。ということらしいです。ということで、今後、門海の国境は、門海国境検問所2がメインの国境になるようです。ここはベトナム最北東端、サビ岬の先端です。この海の向こう側に見える陸地は中国。国境ゲートだけを見に来たのではなく、海の上の国境線で、なおかつ、隣の国が見えるという珍しい場所も見に来ました。地図で見ると、ベトナムの一番東の、一番北。地図では島になっていますが、実際に行ってみると、海になっている部分は、湿地帯にマングローブ樹林があり、その中に道路が通っており、陸続きの場所でした。この場所の Google マップは間違えています。ここにも青い看板があり、ベトナム語、中国語、英語で国境地帯と書かれています。この海沿いは中国との国境管理区域であることを示しています。チャンビー地点、0キロ地点。0km は、ここがベトナム最北東部の端、サビ岬、チャーコーの境界の地点表示としての起点であることを示しています。このサビ岬には、サビ国境記念施設があります。ここは、門海のチャーコにある、ベトナム最北東部を象徴する国境記念施設です。サビ岬の先端にあり、ベトナムの地図を S 字と見た時の海岸線の始まりのように扱われる場所です。一番目立つのは、8本の巨大な木馬王カジュアリーナの葉をイメージしたモニュメントです。高さは約27メートル。このモニュメントは階段で上に登れるようになっていて、一番上まで登ると、
中国がよく見えます。カメラの映像では見えにくいですが、肉眼では、はっきりと中国が見えています。展望台から、こんなに近くに外国が見えるなんて、日本では考えられない光景なので、感動しますね。これは、国境地帯に立つベトナム国家の象徴として作られたものです。この、サビ国境記念施設内には、ベトナム文化を表す装飾、広場、記念撮影スポット、国旗掲揚や国境観光向けの施設があります。サビ国境記念施設を出発してバイクで3分ほど走ると、立派なトラコ教会という教会がありました。19世紀以降、トラコ地区に定住するカトリック教徒の家族の増加に伴い、教会は彼らの信仰ニーズに応えるために設立されたそうです。さらに数分バイクで走ると、中国語表記の看板と、巨大な未完成、放置状態のリゾート開発が見えてきました。数えてはいないが、ここから見えるだけでも1000棟ほどありそうです。調べてみると、国境都市、門海の成長、中国との往来、そして海沿い観光の需要を見込んだ。別荘、ショップビラ、ブティックハウス、ホテルなどを含む、総投資額およそ1039億ドンの開発として、大型不動産開発が複数進められたが、一部は資金需要、事業計画の問題で、完成予定を過ぎても放置状態になっているそうです。門海では、このような大型不動産開発の放置が何箇所も見られました。サビ岬から門海に入る、地図では海になっているところのあたりで、バナナを買いました。バナナを買って、門海に戻ろうとしたら、バイクのエンジンがかかりません。バイクが壊れてしまったのです。どうしてもバイクのエンジンがかからなくて困っていると、バナナ屋台の奥さんが出てきて、バイクを見てくれましたが、どうしてもエンジンがかかりません。バナナ屋台の奥さんが、どこでバイクを借りたのと聞くので、ホテルの名刺を見せると、ホテルに電話してくれて、ホテルの人が迎えに来てくれる段取りをしてくれました。バナナ屋台の奥さんには、本当に感謝です。この時の気温は34度。体感温度は42度。ホテルの人と一緒に40分ほどバイクを押して、修理屋さんにバイクを持って行きました。汗だくで熱中症になりそうでした。バイクは30分ほど待つと、修理は終わり、無事に走れるようになりました。バイクが治ったので、機嫌よく街中を走り、途中で昼食を済ませて、次は門海国境検問所を越えて、川の向こう側に中国が見えるところまで行ってみます。国境マニアとしては、ぜひ、見ておきたい場所です。Google マップには橋や道路が川の中に通っていますが、実際に行ってみると、川の中に道路も橋もありません。全然、Google マップはデタラメです。中国が近いのでデタラメになるのでしょうか。なぜでしょうか。私が今、立っているところはベトナムです。川の向こうに見えるのは、中国の広西チワン族自治区。国境マニアにとっては、たまらない光景です。そして、ベトナム側の国境沿いにあるのは、韓国レストランという、ややこしいところです。何度も、国境の川沿いを移動して中国を眺め、国境を楽しみ。ふと、振り返ると、ここにも巨大な廃墟ホテルがありました。国境の川を堪能したので、門海の街中に戻る時の、交差点のロータリーの中心に立っていた看板です。翻訳してみると、2020年1月16日、ブルネイで開かれた ASEAN 観光フォーラムで、ASEAN サステイナブルアーバンツーリズムプロダクツ2020を受賞した。と書かれています。つまりサビ岬は、ベトナム最北東部の国境を象徴する観光資源として整備されているようです。国境をすべて見終わって、まだ時間があったので、どこか行くところはないかと検索したり、AI に聞いたりしていると、門海マーケットくらいしか出てきません。門海の市場に行っても、面白くないだろうなぁと想像していたが、他に何もないようなので、しょうがなしに、門海マーケットに来てみました。
AI が言うには、門海の中心部には、国境都市らしい巨大な市場があります。ここは、ただの地元市場ではありません。中国国境から近い場所にあり、衣類、靴、バッグ、雑貨、日用品など、中国側から流れてきた商品を感じるものが大量に並んでいます。というのですが、案の定、私にとっては、しょうもないところでした。ベトナムと中国の間には、大きく分けると7つほどの主要な国境ゲートがあります。地元民のみが通れる農道のような国境もありますが、それは含みません。一番有名なのは、ラオカイ国境。ラオカイ国境は以前の動画で紹介したので今回は行きません。今回は、この6つの国境を順番に巡っていきます。次回は、ユーギカン国境。お楽しみに。次の動画公開まで。チャンネル登録をして、すべての通知、ベルマークをオンにしてお待ちください。